まず、スタートなんですけども、DL っていうのは、スタート早く決めてオフェンスラインを抜いてないしはオフェンスラインを押して、ターゲットをタックルしないといけないんですけども、0、止まってる状態から100を作らないといけないので、アメフトのあらゆるポジションの中で一番スタートが上手くなっておかないといけない。速くなりたいんだったら100本やってもいいし、何本やってもいいと思うんですけど、もう全身左半身全てを使って走りに向かう、練習なんで、全てのドリルに共通してるんですけども、体に負荷とか制限を与えて、今回のデマースターズ昨日よりも上手くなると思います。